こんにちは。今日は AB 式三角の、掛け方をやりたいと思います。お願いします。お願いします。まず、基本的に、よく初心者で教える三角のやり方は、相手の手首取って一歩前に出してで掛けるっていうやり方なんですけど、これだと、知らない相手にはかかると思うんで、僕がよくやってる三角っていうのはまず片方は頭の上 で片方は脇、で片方は脇にやったら大体相手は絶対引いてくれば起き上がってくるんで、起き上がってきたら自分も少し腰を置きです。もう一回戻って、ここから首を掴んでる方に相手が起き上がってくるんで、起き上がってきたらこの一本相手の腰に足を置きます。相手の腰をでちょっと自分が離れて、この外にある足で相手の腕を殺す。でもこうなったらもうそこからツーで三角に。もう一回いきます。まずは引き寄せる。引き寄せながらもうそのときにはもう僕が動いちゃうんですけど、相手が起き上がってきたら、大体手を抜いて、起き上がってくるのが相手が。そしたらその手を自分の攻めで巻いちゃう。爪で巻いて、外したら、そっから進みます。これだと、結構今総合だと下になったので、不利なんですけど、これで意外と決めれるっていうパターンも、数パーセントはあるんで。それで逆転勝ちしたの？埋めにいい時とか。これじゃない？本当に、なんですか、やっぱ流れっていうね。単発でこれってなんかグラップリングの試合だったらこれで決めることなんですけど、でもこれがあるだけで結構相手のプレッシャーになるんで、逃げやすくはないです。やっぱ実際自分とやると水が下から気にするんじゃなくて起き上がってくるんで、総合だったらそこから下がって起き上がることができるんで、それじゃあ流れでちょっと見せて、いいよ。AB は得意技は三角ですよ。三角が一番得意ですね。で、研修会のさ、合宿の時にさ、いろいろ決めたじゃん。おかみさんとかさ、宇野さん、それ三角でしょ。なんか不意打ちでチョークを勝ち取ってる決められない。宇野さんとかも決めたでしょ。初見だと結構大体決められる。あと慶太郎さんもね、慶太郎さん今ライジンに行ってるか、杉山静香さんの旦那さん、慶太郎さん、慶太郎さんもさ、決めた時もやっぱ慶太郎さん熱心だからさ、なんかどうやって決めたのみたいな話してたじゃん。だからどの技もだから得意な技やり込めばやっぱそれが必殺技になるんで、自分がよくかけられる技とか好きな技は多分それだけで強力な武器になるんで、面白いんで、自分なりの技を見つけてそれ練習していくことを練習していけば、それが代名詞になると思うんで。ブルース・リーみたいなこと言ってんじゃん。1万発の蹴りを1万種類の蹴りを1発ずつ練習するよりも1個の蹴りを1万回練習した人の方が怖い。まさにそれだよね。僕は青木じゃないですか。ブルートリーナ。ブルートリーナ。青い木。失礼よ。おお。そういうことね。そういうこと。はい。はい。ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。